桜井よしこです。今日通常国会が召集されました。政治と金の問題で激しい論戦が予想されます。一方でですね、今日安倍派幹部7人が嫌疑なしとされ、この政治資金不記載問題の捜査は幕を閉じました。一連の捜査は検察のやりすぎではないかという声も出ています。早速ゲストをご紹介いたしましょう。元高検検事で弁護士の高井康之さんです。こんばんは。政治ジャーナリストで千葉工業大学特別教授の石橋文人さんです。よろしくお願いします。産経新聞月刊正論犯行人の有本隆さんです。はい、よろしくお願いします。で、私のパートナーです、月刊花田編集長の花田和義さんです。ちょっと本題に入る前に皆様方にお知らせがございます。X、まあ、Twitter ですけども、 X に書いたあなたは祖国のために戦えますかという私のコンテンツが炎上しているそうです。私の主張を読まずに予告を批判している方が多いので、明日の朝私の主張を文字にいたしまして、そしてそれを起こしたものを言論テレビのホームページに載せることになりました。どうぞそれをご覧になってからご意見を賜りたいと思います。さて、まず今回の本題ですけども、高井さんから伺います。ここのですね、この5人安倍派5人衆、そしてこのあと7人衆もありますけども、こういった方たち嫌疑なしということで幕を閉じました。これ一体どういうことなのか、私たちから見るとですね、検察官全国から集めて大々的な捜査をしました。そしてこれがこうなったということについてどういう感想をお持ちですか。まず一定の、嫌疑があるかもしれないと、事件がここに複在しているかもしれないと検事が認知したときに、その事件というか、その案件の規模に応じて大勢の検事を集める、はい、これは当然のことなんですね、うん、特に今回は締め切りが1月26日でしたから、うん、まあ、当然これはそれ相当の数を集める。でもそれ相当の数を集めたから起訴できるはずだということにはならないわけですよね、うん、まあ、私が検事の時の経験から言ってもですね、大勢の検事を集めて不起訴にしたということはいくらでもあるんで、うん、特に内定中の事件、内定中の事件で将来起訴できるかどうかわからない政治家を調べる場合ももちろんあるけれども、うん、そういう場合は絶対その調べた相手の名前はもちろんのこと、うん、調べたこと自体もね、その漏れてはいけないという2つのことをね、非常に強く言われていて、当時はそれはまあ特捜部の常識だったというふうに思います。で、今回の一連の報道ぶりを見てると、それはもちろん取材側のね、極めて強烈な取材合戦の中で勘を取られたで報道されたという部分もあるとは思いますが、まあ、ある程度検察官の口が緩くなって外に出ているという情報もあるんで、これは今回の件はその情報管理に甘さがあったと、検察側にね、ということは検察官も率直に反省しないといけないと。それからもうずっと新聞、朝日をはじめとする新聞がリーク情報によって全部書いてくる。だってその新聞記者が分かるわけないですから。そしたら誰かが、検察の誰かがその意図的か、高井さんがおっしゃるように取材が熱心でそれにほだされたか、なんか知らないけれど、とにかく全部出てるのはその検察から、出元は検察しかないですよね、これ。で、岸田さんが自分の宏池会会長やってた、宏池会で金額は少ないけど関係責任者が略式起訴されて、はい、で僕は岸田さん鈍感力って言うけど、ある意味野生の感はあるんですよ、野生の感、それもね、虎とかね、鷹とかじゃなくて、ウサギとかリスの小動物の野草に野生の感があって、ね、これ自分が会長になってた幅、ね、宏池会持ってたら国会で徹底的にやられる、やばと思って、慌てて官邸の 裏口からこそこそ宏池会の幹部を呼んでね、解散しようかと言って相談して、一人一人呼び込んだね。で、麻生さんもにも茂木さんにも相談せずにいきなり解散を検討してると、離党勧告しろとか除名しろって声まで上がってると、ね、やっぱかなりマイルドな言い方だ、だから自分たちで決めろと、
決断してくれと、つまり自分たちから離党してくれと、こっちで党紀委員会なんか開くような形で自民党はますます大変になるから、そういう形で婉曲な形で言ったわけですよね。まあだから茂木さんは清和会の誰かに言ったんですか、それともこのうちうちのグループの中で言ったり。違う違う、清和会に直接言ってるんです。誰とは僕言わない、言わないけど言ってる。それで当然怒り狂うわけですよ、うん、だって党の求めに応じてね、みんな閣僚からね、党幹部から全部ね、やめてでそれぞれ言われる通り説明責任果たして、ね、それで離党とはどういうことと、いうので、だからもう清和会カンカンよ。でも僕らがもし離党したら、僕らがもし離党したら、これ同じこと岸田さんに言えますよと、岸田さんね、そうね、宏池会の宏池会の会長としてね、はい、会計責任者の、ね、立件された不記載を見抜けなかったと。日本の政界の最大の弱点はね、政治家に軍事的知識がないってことなんですよ。そうです、国民にも軍事的知識がなくて、実は私このようなことを言って、みんなでね、その学んで自分自身ができることをやって、その抑止力を高めて日本を守りましょうということを、まあ言ってですね、それをもう本当140文字の X のツイッターで、ツイッターと X 同じか、 X でツイートしたら炎上しちゃったの。だからさ、だから我が物よ私に続けって言えばよかったんですよ。皆様ご存知ですか、もう今週の出来事という特別番組が始まっています。なぜこの番組をするようになったのか、私自身の経験に照らせば、私昔は全然ニュースのことわからなかった。でも本当にいろいろ読んで、ニュースの何て言うんでしょうか、内実が分かるに従って世の中のことが本当に見えてくるようになりました。そのための今週の出来事です。皆さんも共有してください。毎週土曜日ホームページで言論テレビの会員の皆様に配信しています。ご覧くださいね。言論テレビから会員募集のご案内です。言論テレビは内外で起きているニュースを掘り下げ、そこから何が読み取れるか、世界の動きの本質を探ります。日本国が今本当に100年に一度もしくは200年に一度の重大な危機に見舞われていて、そして唯一の同盟国であるアメリカがもう確実に変わりつつある。そうです。中国が確実に覇権主義に走っている。 そうです。その中で日本国が一体どうやって生き残るのかという、もう最も深刻な問題を突きつけられている。そうです。その時に問われるのは、私たちがこの国をどのような国にするのか、はい、自力で国民を守り国土を守ることができる国にするのかどうか、そのためには何をしたらいいのか、一番明らかなのは憲法改正です。会員になっていただきますと、桜井キャスターの君の一歩が明日を変えると、花田編集長の右向け演技の動画をいつでもオンデマンドでご覧いただけます。さらに桜井キャスターのメールマガジンや週刊誌などに発表するコラムもお読みいただけます。正会員登録は月々990円または1年で1万1000円です。桜井よし子と共に歩む桜会員も設けました。年会費は一口10万円です。正会員のサービスに加えて、桜井キャスターの新刊本をサイン入りでお送りいたします。感謝の集いなど言論テレビのイベントには無料でご招待いたします。皆様の入会を心からお待ちしています。詳しい情報は言論テレビのホームページをご覧ください。月刊花田編集長の花田和義です。今一番聞きたいことを一番聞きたい人に聞く右向け右という番組。キャスターは名編集長として知られる花田和義です。花田編集長の右向け右は
毎週金曜日夜10時からです。桜井キャスターの君の一歩が明日を変えるに続いての放送です。その吉田調書なるものをね、そのしかもその調書を公開しろっていうことをね、他の調書も含めて朝日は主張してるんだけど、でも私なんか思うに、その調書をじゃあ朝日が入手してね、公開しろっていうなら、まずてめえからね、この吉田調書公開したらいいじゃないの、全部。番組のテーマは今聞きたいことを聞きたい人に聞く。対談ゲストは今話題の旬なゲストをお呼びいたします。金曜日の夜は桜井よし子の君の一歩が明日を変える、そして花田編集長の右向け右、ダブルコンテンツでどうぞお楽しみください。